ご理解
3回っていうか、なんか正直なんですよ。お降りの方はドアが開いてから席をお立ちください。多分俺もそうですね。それができないしたした激したした。お菓子物ですか。さつまいもいくらね。それはスカレの証拠ですね。スカレない。なんかお酢梅干しもらいました。俺より疲れてる。ちょっと凝ったね。確かに今の人に疲れようとして仕事を変えてるでしょ。いやいや。だからまあそうですね。仕事に行くと思いました。仕事にじゃないかもしれないです。そういう人いない。完全にいなくなることは結局持ってるしね。でも完全にいなくなることも発射します。交換だ。まあ、ワンテンポ一番ハゲでやるんだけど。席でございます。埼玉県警察からのお願いです。交差点での事故が多発しております。無理な横断や急な飛び出しはやめましょう。俺は取りながら仕事してる。パッとだとあれはね、そう。あれは大事だと思う。スピーカーにしてる。そういうね。なんだけどね。そういう意味ではね、そこにいたら、いいぞ、休憩者の中でしょ。そう。なるほど。休憩になっちゃう。すごい。
死ぬかと思った。もうその通り、その通り。どうしたの？乱実されちゃってる。しかもそれを人工調の仕立てておるんだよ。すごい何してもある。俺のやったの俺やったな。そして俺のバイクには家でその課長あの人情だ。ちょっと大事な時間で家で上がりたくなった方がいいと思う。今お前選挙区になっちゃった。新卒の時の初めて新卒じゃない新卒の時説明この人の相方してる。ご注意ください。
お
流物が水栓が出ません。水栓が必要なお客様は両端口で両替の上